を打つ中流草尾の若蛇は観光の声に送られて今と言って立つ鶴子の国たたずまいくって彼ら人地方の心の勇ましさ半日が草に伏しかくれ半日が水に飛び入れて万死恐れず敵情を石膏へただに抱える一軍の安心は痛み重からぬ一だけ勝手に道をつけ敵の鉄道打ち壊し雨と散り来る弾丸を見上げながら足かけて我が軍は Yeah, man.